第5回ワールドベースボールクラシック WBC で9年の第2回大会以来14年ぶりに世界一に輝いた侍ジャパンが23日千葉県成田市内のホテルで帰国会見に臨んだ。準決勝でサヨナラ打、決勝で同点弾を放った村上宗隆内野手23イコールヤクルトはさらなるレベルアップを誓った。また、白石内野守備走塁コーチは、大会中の思い出として、忘れられないだろう表情がありましたと切り出し、準決勝で、村上が逆転サヨナラ打を打った場面を紹介。宗、村上がサヨナラを打つ打席の前に、栗山監督の言葉を僕が宗に伝えに、行ったんですけど、何しに来たんだって顔をされたと明かし、村上は、バントか代打を告げられると思っていたという。村上は1次ラウンドで4番を務めたが、4試合、20打席ノーアーチ、14打数2安打7三振と、活発な打線の中で不振にあえいでいた。準々決勝のイタリア戦から5番に降格となった、ものの準決勝のメキシコ戦で1点を追う9回もし1、2塁から、中堅フェンス直撃の 2.2 塁打を放って、逆転サヨナラ勝ち。決勝、米国戦では2回、先頭で右翼席に今大会1号となる特大の同点弾を放ち、日本の主砲として復活を印象付けた。